はい、今うぬまかにいます。今こうやって鳥がいっぱいいるんですけど、見えますか？これがね、この天気がいいとこの道路の方まで出てきて、ちょこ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 餌をついばんでるんですね。すげえ可愛い鳥です。一応ここはね、ヘラブナとかがいっぱい釣れるんでしょうね。釣り師もいっぱいいます。そしてこう見てもらうと桜の木なんですね、これね。だから春になるとすごく綺麗な川です、席になります。さて、ここでクエスチョン。このね、一年中いるんですね、この黒い鳥は。さて、この黒い鳥は何でしょう？はい、今日はね、鵜沼関すぐ近く、ここはね、128号線沿いの古月さんにやってまいりました。ここはね、昔から来たことあるんですけど、担々麺がね、ちょっと変わった担々麺を出してくれるお店です。風邪っぴきの私にはちょうどいいかもしれないですね。じゃあ行ってみましょう。いただきます。あ、僕ちゃんとありますんで。ああ、美味しいね。はい、多分その頃からあれですよ、値段も変わってないはずです。ああ、そうかもしれない。はい、先輩が好きで、うちは後ろで取らないんで。このお店は、なんだろう、先輩が担々麺辛いところが多いけど、ここは大丈夫っつって、はい、よく連れてきてもらったんですよ。それとその先輩は毎日二日酔いなんだけど、はい、二日酔いでも食べられる。美味しいです。
しく現れます。懐かしいよ。調整する。